如果突然喺屋企遇到地震、停電嘅災難，你可以點做？哇！呢個係倉庫嚟噶，勁過便利店啊！呢度真係。就咁睇，你以為呢度係鋪頭 display， 其實係一間睡房啊！係成個牆都係洞板啊！連滅火筒都可以咁有生活品味咯。東京有3位媽媽將防災意識融入去日常生活，甚至設計埋屋企，唔止靚，仲可以隨時避難。佢哋推崇嘅係而家新興嘅 Phase 3新防災模式，即係唔使特別準備物資，喺生活上隨手拎起件嘢都可以求到生。我係從來未諗過可以膠袋可以煮到一個飯嘅。咁冇廁所嗰陣點算呢？我咁可以遮住。哦，你唔知我而家做緊咩啊？今集 Follow Me， 我哋就去深入佢哋屋企，再跟埋佢哋去 camping， 睇下日本人點樣邊防災邊生活。私たちは防災しているママキャンパー。Follow me。今集我哋要 follow 嘅主角就係媽咪さん、Happyさん同埋Ayaさん3位日本媽媽。佢哋出版嘅呢本書就教大家點樣將防災用品融入去日常生活入面。佢哋推崇一種叫做 Phase 3嘅新型防災方式，唔需要特別準備，只需要付出少少努力就可以輕鬆防災。咁即係點輕鬆法呢？第一站我哋就去到媽咪さん屋企，睇下佢點樣將防災概念放入去呢一間住咗30年嘅屋入面。Hi，こんにちは。こんにちは。係。首先呢，我哋喺玄關位置，我已經覺得幾特別，就特登做到係冇鞋櫃嘅位置。咁咧擺鞋點算好咧？就會有呢一條。咁咧就可以箍住啲鞋咧，咁就令到佢唔會走位咯。扉がないことで出しっぱなしにしないですぐにしまえる。出してあるとこう避難する時と逃げる時に危険なんですね。だからそれをしないようにとにかくしまえるように工夫をしました。不過我就見到有樣嘢都仲好得意嘅，就係呢一個叫做鞋架嘅中間位置咧，係擺咗好多洞板啊，然後勾咗好多用具喺度。これは出かける時に持っていきたいものがありますね。で、これは防災ポーチ、停電した時のライト、あとはレインウェア。因為香港人嘅屋裏邊咧就唔會有防火筒啦。我呢度見到一個好特別嘅防火筒啊！噔噔，消火器、家庭用の消火器です。こうやって最近はおしゃれな消火器が売っています。連滅火筒都可以咁有生活品味咯。Phase 3嘅其中一樣就係日常用緊嘅嘢已經係防災用品，或者係添置一啲家具或者係用品嘅時候已經有埋防災用途。跟住呢度咧就係客廳啊！哇，一個客廳裏邊有咁大棵嘅植物。植物は防災でいうと小さいね植木鉢がたくさんあるとそれが倒れたりとか割れたりする心配があるけれども、大きいとこれ倒れないんですよ。真係拎唔起，好重啊！佢係一個鐵桶啦，跟住上面仲做咗一啲層板，會落實咗佢咯。でも動かすこともできるので好きなところで、これは強力な接着剤で取れないようにくっつけています。呢度係冇梳化、冇大型家具，反而用咗移動度高嘅露營燈，連台都可以隨時調校高度同埋分拆。家具がここにしか置けないとかそういうふうに固定されているものだと自分の動きやすいようにいつでも変えられるようになっているっていうのがポイントで、こうじゃなきゃダメだっていうふうにならないのが防災にとっても重要なことなんですね。椅子はキャンプに使う椅子を持ってきていて、で折りたたみもできるので移動が簡単ですし、あと気分によってすぐに変えることができるのがポイント。椅子はそれですね。只要你屋企有一隻窗，就唔使怕停電。好似媽咪散咁，佢每日都會將唔同嘅太陽能充電放喺度，有咩需要用嘅時候一拎就 OK。
啊，突然之間我停電啦，然後又唔記得咗太陽能叉電喎，咁點算好呢？仲有咩方法呢？その時はポータブルバッテリーを使います。哦，哇！呢度係收埋咗一個行動電源箱，好大個。このモデルはこのなんてスマートフォンだったら嗯60。如果係一啲 LED 嘅燈咧，佢係叉到180個鐘咯。哇！雪櫃佢都可以叉喎，叉咗12.5個小時啦。洗衣機我就相信災難嚟到嘅時候，大家應該未必會第一時間諗到要洗衣嘅，但係佢都可以支撐到6次。咁我覺得咁樣咧就係其中一個方法，去令到好多呢啲必須要用到或者應急嘅物品咧，都可以擺到喺客廳。平時喺屋企擺放一啲防災用品，通常都會揾個角落收埋佢。而媽咪桑就希望可以放喺最方便拎到嘅地方，因為仔仔遇到災難嘅時候都可以一嘢就拎到。但係呢啲嘢又要符合到美觀性，所以就咁睇，以為呢度好似鋪頭 display 咁，其實係佢哋睡房嚟㗎。ここには防災バッグとヘルメットと、あとはこれはこのスリッパはガラスとかが突き抜けないようになっているものなんですけれども。每個防災袋都好齊全，衣食住行必需品都齊，甚至連狗狗都有專屬嘅防災包。咁如果遇上災難，要被困屋企一段時間嘅話，你就需要呢個地方啦。哦，哇！哇！呢個係倉庫嚟㗎喎，勁過便利店啊！呢度真係。首先最緊要嘅水下邊，長期非常食っていうのが一応あるんですね。普段食べているもので、それで防災にも役立つものなので、だいたい1ヶ月ぐらいはここにあるものだけで、家族私と息子と2人なので過ごすことができるかなと思っています。これとか、どれぐらいでしょうかね。1年以上持つものだけれども防災用じゃなくていつも食べたいものっていうのをここにいっぱい置いておいて、食べたら次足すっていう形でいつもこれを食べて災害に備えています。但係如果緊急嘅時候，會唔會揀食麻辣嘢啊？媽咪さん。美味しいので私のお気に入りのものを置くようにしています。すごい元気になれない食べ慣れてない自分が好きじゃないものだと体が美味しいって思えないんだけれども、いつも食べてて美味しいって思えるものを食べることで免疫力がついたりとか體もポジティブになったりとかできるので。其實媽咪桑佢好推崇嗰樣嘢就係咧，就算你係面對災難要危急，你都要個心情保持到咯。所以咁我諗下，如果係我屋企有個咁樣嘅儲存庫，我應該擺咩落去咧？我應該全部都係垃圾食物咯。好多人認為防災嘅準備就係執好個防災包同埋擬定逃生路線，但係媽咪桑認為同樣重要嘅，仲有呢啲係屋企唔同角落都見到嘅礦香石。やっぱりパニックになるととても危険なので、自分がパニックにならないように何か心のお守りになるような大切に心のお守りになるようなものを持っていることが大切なんですね。で、私の場合はいつもこれを嗅ぐと落ち着くなっていう香りがあるので、それを持って歩いたり玄関に置いたりしています。我完全冇諗過，原來防災要諗埋呢一環嘅。媽咪桑咁講究自己屋企嘅防災性，係因為佢同另一位媽媽阿亞桑都係日本合資格嘅防災士，即係由日本防災士機構訓練同埋認證嘅資格。防災士資格係希望可以從自助同埋社區互助下防止災難。近年都有唔少日本人會去考，要上2日嘅堂，讀一本好厚嘅書，然後再去考試。ここで避難訓練はあるんですけれども、それだけではなくて学校にいるときはそれが必要だけれども、お家で被災する可能性もあるので、お家でもやっぱりしっかり防災の知識っていうのを学ぶ必要があると思います。災害が起こった時に72時間は国は人命救助をするために働くので、私たちが避難する場所に行っても何かご飯を出してくれたりとかそういうことをしてくれるわけではないので、自分で用意をしておかなきゃいけないっていうことが、よく分かった。
喺日本，除咗一啲特定嘅職業要考防災士資格，唔少日本人都會考。直至到2024年，已經大約有30萬人擁有防災士資格。雖然做防災士冇規定嘅工作，但係唔少人都會自發去做相關嘅防災宣導。而喺2019年發生關東暴雨之後，佢哋就覺得要將防災同露營結合，因為 Phase 3嘅概念係登山同埋露營嘅用品都可以喺災難時候用到，所以就同本身一齊搞露營活動，同樣都有20年露營經驗嘅朋友 Happy さん一齊經營一個用露營生活做主題嘅品牌，教大家透過去 camping 輕鬆咁樣體驗一啲防災方法。而為咗令小朋友更加適應防災意識等於生活，佢哋不時都會同小朋友一齊去 camping， 從中教佢哋一啲防災知識。第2站，我哋就跟佢哋一齊去到橫濱 camping。依家佢哋起緊嘅就係3位媽媽自家品牌推出嘅自立營，標榜小朋友都可以起到。咁我想問下你呢，今次係你第幾次起營啊10回とかなんかおー、すごい。防災というところでもし何かがあった時に自分でこうやってテントを立てられる力は必要ですし、それから自分で一人でテントが立てられるとか、そういう自信を持つっていうことにつながるので、とても大事だと思います。無論係起營定係新營火，佢哋都會俾小朋友參與。佢哋認為相比起一味阻止，俾佢哋好好咁認識同埋學習，先可以防止到意外。もっと身近に起きることもいっぱいあって、それこそさっきみたいに焚き火で焚き火をつけた時にやけどをしたとか、転んで怪我をしたとか、あとはなんか忘れ物をしたとか、なんかそういうのもそれぞれ経験だから、それがなんかお家にいる時とこういうキャンプでしか味わえない経験、そこからこう学んでいくっていうのも大事かなって思います。佢哋而家咧就執緊松果啦，可以攞嚟做玩具玩啊！阿里坤，so，哇，佢係松果富翁啊！何か覚えさせるために一緒にやるというよりも、もう一緒に過ごすというところで、私たちはこういつもキャンプをするっていうのが家で過ごすのと同じなので、子どもたちも一緒に来るという感じです。近年因為開始流行 Phase 3呢一種防災新模式，所以都有唔少從呢個概念設計嘅相關商品，例如係氣壓原子筆，喺咩情況下都可以寫字。掛喺背囊嘅哨子，隨時俾你用到。仲有呢一條筋仔可以做伸展、止血、緊急固定。甚至你冇廁所用嗰陣，有呢張凳就 OK 啦。これは椅子にもなるし、トイレにもなるものです。哦，佢係一個拖力，點樣用法呢個拖力？佢有個窿喺度㗎。ここ蓋を取ります。係哦，我見到個形狀啦。佢通窿嘅係咪要擺啲嘢喺下邊咧？手袋を哦，而家呢個凝固劑係啲粉狀嚟嘅，我倒落去，哦，哇，係，我咁樣可以遮住。哦，你唔知我而家做緊咩啊？係就可以咁樣清理啦，綁好佢。匂いが漏れない袋というのがありますので、そういうのに入れて、それでゴミに燃えるゴミに捨てるんですね。でゴミの日が来るまでこういうのをちょっと取っておくのが大変にならないようになるべく小さくしてこれでゴミに捨てます。咁我可以平時咧屯門公路翻工嘅朋友，我會建議大家可以購買呢一個，咁咧就唔使擔心上車之前要去廁所。咁只要咧你平時孭住你翻工嘅袋啦，再拎住呢一個好有品味咁樣行喺，跟住上到去巴士嘅時候，突然之間，有啲想解決喎。只要空間足夠，而你有一張好大嘅 scarf， 唔影響到人，有消臭效果嘅時候咧，你就可以開佢出嚟用一用。
而家日本嘅100円店都推出咗唔少方便災難嘅時候用到嘅用品，例如係呢個膠袋係可以煮到個飯㗎。この袋が耐熱性の袋で湯煎を熱湯にそのまま入れることもできれば、冷凍することもできれば電子レンジを使うことで、この中にすでにお米が1合分のお米が入っていますね。200cc 哦，就咁樣浸住佢。で、夏場は30分、冬は1時間ほどがいいですね。然後煮咖喱包都係同樣嘅概念，將白米包同埋咖喱包一齊煮熟，一個膠袋版嘅咖喱飯就成功啦。好神奇啊！咁的確飯呢係腍身少少嘅，用呢個煮法，佢就唔會變到好似平時呢軟硬適中嗰啲飯粒好粒粒分明嘅。咁樣嘅用法嚟去整嘅飯，我覺得已經 OK， 煮到熟已經好好啦。我本身咧對於咧用個膠袋整飯咧，我係冇 expectation 嘅，因為我實在幻想唔到用個膠袋點樣煮到啲飯出嚟。但係而家食咗真係一啖飯咁樣擺落口咧，我覺得好有實感喎。呢個膠袋好神奇啊！我建議我哋可以購入呢個日本膠袋。除咗飯、意粉、麵包都可以用膠袋去煮，甚至佢哋會拎埋屋企嘅應急食品出嚟煮。因為 Freeze Free 都提倡滾動式儲備，如果只係儲起防災食品喺災難嘅時候先食用，好多時都會出現過期或者係浪費。所以身為料理家嘅 Happy さん，平時就會教大家點樣喺日常都用到呢一啲防災食物，令到大家日常生活接觸更加多，同埋應用到佢哋，同時又可以定期食咁啲。今日は、乾燥された野菜を持ってきたので、これを使ってお味噌汁を作ります。あとこれがもち麦の雑穀ミックスご飯ですね。Happy さん咧就會整一個類似係沙律嘅東西。本當はこれをこのまま。そうですね。我自己咧對於呢啲應急食品咧，成日有個印象就係咧，佢會好硬骨骨，好凍冰冰，所以點樣整得佢好食咧，都係一個好關鍵。我今日咧都帶咗啲香港嘅最常食嘅罐頭，都可以叫做應急食品俾大家試下。すごい。めっちゃ豆豉がたっぷり。估唔到大家對香港嘅豆豉鯪魚有咁激烈嘅反應，但係可以講呢一個咧係我哋由細食到大最中意食嘅一個罐頭。屋台美味しい。味が結構しっかり。對日本人嚟講，災害係由細到大都距離好近嘅事，亦都有調查話，而家有4至5成嘅日本人都有防災意識。雖然3位媽媽都好幸運冇經歷過大地震或者大災害，但佢哋都認為喺而家呢一個自然災害同埋傳染病都頻繁嘅年代，打破日常同埋災難時期嘅界線，將日常生活中嘅物資運用喺災害發生嘅時候，先係隨時都可以應對到災難嘅方法。ちょうどお正月の時で私の家にお友達がいっぱい来てた時だったんですけど、その時にもう子どもたちもみんないて、でただ家の中にもうすでにいろんな備えがあったので、そこがちょっと落ち着いていられた部分はありました。唔少人都話預測今年嘅7月，日本會再次有大型地震，甚至話香港都會有震感。咁佢哋又擔唔擔心呢？そうです。本当にいつ何が起きるかわからないからこそ、普段から自分がこうできるところをもう日常的に続けてほしいなって言って、それこそもうまさにこの本なんですけど、もうながら防災、例えば今日だったらキャンプしながらとか、あとは通勤しながらとか、その時にできること、備える。難しかったりとか、自分にはちょっとわからない、難しい、できないっていうまずイメージがあったりするかもしれないんですけれども、でもさっき2人が言ってたように大きい災害ではなくって日頃からいろんなトラブル問題を自分で解決できる
方法だと思うんですね、防災って。